안녕. 당첨된 Happy birthday to you.おめでとう。あ、やばい。溶けてる。 물꺼 그냥. あ、いいですよ。 생일 축하해. すげえ。
のはなんか僕はすごくなんか学生時代で学びましたね、クリスマスで。なんでもしかしたら今この聞いてる方、大切なね方とこう一緒にいらっしゃる方もいるかもしれませんし、を最初にめくって